あーそうか、で境港線なんでね、当然やっぱしこういう風になってるんですね、五島走行作業、あそうなんや、最寄り駅なんや、今調べたらもう本当にすぐ近くみたいですね、そこ渡ったらところにあるらしいんで、ちょっとちらっと行ってみようかな。結局ここか、あの日よけになってないんで、バチクソ暑いんでなんならそこの日陰のところにおった方が涼しそうですしね。渡ってもうすぐらしいですよ。あ、本当だ、五島工場前ってなってる踏切の名前が。このプランいいんじゃないですか、鉄道ファンならこのプランいいんじゃないですか。訴求してみようかな。はあ、いや、すげえシンプルイズベストですね。で、ここか。へえ。早々にカメラが熱で死んじゃったんで古いカメラに戻しましたけど、ここなんすね。へえ。本当にすぐ近くだ。だこっからだと特に何も見なさそうかな。そうですね、どっちかというとこっちは人の出入りするような場所になったそうなんで、反対側の方が見えそうですね。いっそのことじゃあ、この細いところから行けるのかな。五島駅って近いのか。わあすげえ、雑生活道路って感じのところですけど、五島駅ぐらいまで歩けそうかな。今回ね、慎重に行かないと1本のもう逃したら完全ドボンですからね。あ、行けそうですね。この線路沿いにずっと行ったら行けそうなんで、すごいな、チャリンコレキリって感じの細さですけど、おおおお、すげえ、下が道に出てきた。あれ、電化されてるんだ。五線張ってますね。へえ。なんかこういうタイプの五線。なんか、よく見るのはね、あの上と2本ついとってね、下のところに電流が通ってますよっていう感じだと思いますけど、ここは、すごいなんか、トロリーバスの、とかあの、路面電車に使うような感じの路線ですけど、こういう感じで引っ張ってますね。あ、ね、あ、見えますね。あ、いいじゃん。へー、すごい。あ、めちゃくちゃでっかい機関区ですね。でもその先に見えますね、駅が。よし、あ、ここはちょうど、見えて、で、そっちに引き込み線とかあったりする感じかな。
ちょうどいいや、日陰だし、こっちの方が過ごしやすい。すごい見たことないような、なんか機関車とかと思ってますね。校内運搬用とかですよね。へえ。ここが引き込み線。あ、そうですね。なんか草ぼうぼうやから、もう使われてない線路かと思いましたけど、線路がね、錆びてないですもんね。ってことは、動かして使ってるんでしょうね。で、多分こっちの方に入れたやつは、奥側の方ですね。そのまま引き込み線みたいになっとって、入るのかな、うん、あれ行けるこれ。あれすんなりと行ける感じじゃなかったかな。いや、なんとか行けそうだな。めっちゃ近っ。すごい、フェンスなしでこの距離で。あれでもこれ駅、あ、まだ、まあ、12、3分あるんで、探して探り探りで大丈夫そうですけど。わあ、広い、すごいですね。いっぱいいろいろ通りありますね。まあ時間が時間なんで、搬入搬出とか、動かすようなやつはもうと朝の早い時間とかなのかな。あれでもそういや、ガセンは向こうの方にしかないんですね。こっち側はなくなりましたね。あ、これでその定期便で焦がすようなやつじゃないからあれなんですかね。ガセンもそのこういった簡易的な感じのやつになってるのかな。多分使うのを臨時で使うような感じなんでしょうね。あ、駅舎見えたわ。これでいいんだ。よし。あ、よかった。トイレもあるわ、こっちだったら。あれ、踏切の音が聞こえる。あ、よかった、よかった。駅舎も見えた。で、五島駅。こっちはちゃんと立派な駅舎ありますね。昔からのって感じですね。あっちはなんかとか作ったような感じですもんね。多分住宅とか多いんで、近隣の利便性を測ってって感じですよね。よし。時間、自販機もある。こっち。42分。あ、全然大丈夫か。